はじめに M タイニーにタッチペンを近づけます。 M タイニーとタッチペンの電源を入れると自動的にペアリングします。ペアリングに失敗してもタッチペンの電源ボタンと確認ボタンを同時に押すことで再度ペアリングを開始することができます。 M タイニーとタッチペンを近づけてお互いペアリング可能な範囲にあるか確認しましょう。 M タイニーの左目に表示されているクエスチョンマークが消えればペアリング成功です。タッチペンを使って M タイニーを操作してみましょう。タッチペンについているスティックを使うと M タイニーを前後に動かしたり向きを変えたり回転させることができます。指令カードをタッチして M タイニーの表情や動きを変えることもできます。プログラミングを始める前にストーリーブックの最後のページにある各指令カードのそれぞれ異なる特徴を知っておきましょう。はじめに開始カードをタッチしてから自分で並べた指令カードを順番にタッチします。最後に実行カードをタッチしてプログラムを完成させると M タイニーが指令通りに動きます。このストーリーブックには子供たちが基本的なプログラミングの概念と論理的な思考を段階的に学ぶことができる18のレッスンタスクが含まれています。子供たちはタッチしてタスクを再生したり解決策を考えたりプログラムを実行することができます。実行カードの代わりにタッチペンの確認ボタンを押してプログラムを実行することもできます。 M タイニーは地図パネルに対して正面を向いていない状態で置かれていてもプログラムに沿って進む方向を自動調整することができます。プログラムに沿って動いている M タイニーを止めるにはタッチペンの停止ボタンを押します。 M タイニーは性格や行動の違うキャラクターに変身することができます。ひよこのチッカの着せ替えマスクを M タイニーにかぶせてチッカの絵の地図パネルの上に置くとM タイニーがチッカに変身します。チッカは M タイニーとは全く違う性格で好きなことも違うのでまた違った内容のゲームをして遊ぶことができます。子猫のミロや子犬のトビーに変身したいときもやり方は同じです。地図パネルを裏返しにするともう一つのシナリオ M タイニーと探検しようが始まります。地図パネルには交通標識や建物が描かれており日常を目にする様々な景色が広がっています。子供たちは自分で想像したストーリーに合うように自由に街を作ることができます。例えばM タイニーがおまわりさんになって制限時間内に泥棒を捕まえたりお医者さんになって怪我人を助けてあげたり M タイニーは動きや表情効果音で地図上のさまざまなシナリオに反応し探検をより楽しくしてくれます。さあ M タイニーと一緒に遊びましょう。